お味はどうですか？お味はどうですかね。いいじゃんけど、どうだいお味は。お味お肉、ね。そのお肉の味、味ある？なない味。い。うん。ちょっと食べてみるかじゃ食べたい。食べたいから始まるよ。あ。よし食べてみろじゃあ。俺1個持ってきて。持ってきて。箸だ箸持ってこい。箸。うん、美味しいけど。